近藤勇でございます。あ、近藤勇でございます。金魂寺、いや、金閣寺でございます。ご紹介しましょう。秋ですな。落差。うわ、ほんまに京都が一車線になってる。これは狭い。これは狭い。渋滞。そんなことないか。いやー、こいつおかしいです。カラスマのこと、鳥丸言わんねん。それは言うたら君も。四条と五条の間だってここか、四条半は言うてたん君やないか。あれ、機械がない。あ、ないかか。ほにゃーん、ほにゃーん、二条城にゃーん、ほにゃーん。この放送は大阪ミナミのたこ焼き屋よりや文在門の提供でお送りします。やばいっす、これはやばいっす。起こしやす外人さんばっかりでございます。外人さんばっかり。緑が綺麗ですね。おう、このもみじがこれ綺麗でございますね。苔が、そしてハサミが、緑なわけじゃなし、赤くなってるわけでもなし、中途半端なもみじの色やな。さあ、いよいよ金閣寺に入りますよ。金閣寺ですよ。金閣寺ですよ。隋ですよ。見学隋ですよ。3、道ならざる愛欲を犯すことなかる。苔が蒸しておりますね。苔が蒸しておりますな。お、見えてきましたよ。見えてきましたよ、ほら。ほら。ほらほらほら。例のあれですよ。例のあれですよ。プロはダメですよ、プロは。私はアマなんで、取りまくりますよ。アマなんで。この金閣寺は三代将軍足利の義満が作った金でございます。ではそれではご案内いたしましょう。いや、混んでますね。喜んでますね。混んでますね。混んでますね。混んでますね。これですよ、皆さん見えますか。見えますか。あ、邪魔。いいですね、この苔の屋根がいいですね。苔の屋根がたまりませんね。記念撮影にゃ。声が遅れて聞こえてくるよ。勝負だ。いや、なかなかいい物件だね。ここおいかほど。ここ家賃4万5000円です。あ、なかなか安いね。そんなに安いのか。これベランダもバルコニーもなかなか、
庭もあんだね。これいいね。これいい物件だね。これ。お、なんかこっちにもなんかありますね。吉光公が愛した盆栽をこちらに仕立てでございます。吉光公の盆栽はたくさん生えております。金閣寺シャリ殿でございます。シャリとはお骨のことでございます。すなわちお釈迦様のお骨をこちらに納めているわけでございます。大変ありがたいところなんでございますよ。みんな俺を取ってますよ。みんな俺を取ってます。有名人はつらいな。もう有名人はつらいな。みんな僕を取ってますよ。みんな僕を取ってます。お、雪が降ってきました。雪が降ってきたらこういう綺麗なね、こういう綺麗な金閣寺もね、これ雪が降ってきてね、これ綺麗ですね。3階はこういう風な感じです。ここが金閣寺の裏でございます。皆さん見えてますか？私、金閣寺の裏にいます。おー、テラスがありますね。テラス、テラス、こちらはテラス。鯉がいます。鯉が、カツオにゃー、カツオがたくさんにゃー。おお、売店もなんか、売店じゃない、お守り、お札。こちらはお手洗いの水でございます。こちらは、こちらお手洗いでございます。吉光公がこちらでお手洗いをされてたわけです。大人気でございます。鬼神島、昔高貴な方が座られた腰掛け石。よっこらしょ。いやいや、私めは高貴じゃないから。いや、高貴じゃないから。私めなんかそれ高貴じゃないから。高貴じゃないから。こんな、こんな高貴な方が座られる腰掛け石に、そんな高貴じゃないから。この辺座ったけど。本当だね。映えますな、このお抹茶席。お茶どうですか？お茶どうですか？こちらでお抹茶を。ちょっとお抹茶。こちらお菓子は和三盆糖でございます。金箔が彩られております。そしてこちらお抹茶でございます。でこちらは順路でございました。それではいただきます。Thank you.
くじをね。いきます。おお。え、勢いよく出てきましたよ。おみくじ。アンニョン、アメン、アメン、ザメス、カムス、カムサハムニダ、ハムニダ、カムサハムニダ、アロハ、アロハ、ニャルほど、ニャルほど。すごい迫力ですけども、ああ、人並みに。人並みに飲み込まれていきますわ。フーミン、フーミンの店、フーミン、フーミンの細川フーミンの夜はシュッ。ザクロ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 ルルルルザクロ。たい焼き、今度は北の天満宮でございます。いきますよ、北の天満宮。学問の神様、菅原の道真の、神のマニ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 、北の天満宮ですよ。北の天、北天ですよ、北天。幼稚園受験合格しますよ。今、幼稚園でも受験あんの。名物、一本うどん。これが食べたかったんですよね。これが食べたくて食べたくて、京都に来たんですよ。頼もう。あら、あら、かっこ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 。お、ちんちん電車に乗らせていただきます。いかがだったでしょうか。ガロチャンネル、太平ガロチャンネル、また次回も見てくださいね。